地点も締め切られ、それまで遊水地的な機能を有していた古川周辺は浸水被害も軽減し、市街地として発展していきます。昭和47年7月に中国地方を襲った集中豪雨の洪水からも、放水路は広島のデルタ駅を守りました。